さっきおはよう言ったばっかりの動画がもう今日は。ジャン君、ジャン君、ジャン君、もうそろそろ治ってもいい頃かなと思うんですが、どうでしょうか。ちょっと見せて、見せてごらん。ちょっと上開いて。はい、はいはい、嫌なの。お、だいぶいいじゃん。はいはい、いい。あと1日かな、1日か2日ね。はい、じゃあこれやるよ。じゃあここ、はいはい、そう、顔が描けないからね。代わりにね、ジャン君、ちょっと手でやるか。はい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 、いいね、いいね、いいね、はい、はいはいはい、はいはい、はい、エリザベスカラーを取ってもあんまりポリポリ描かないようにね。はい、ステロイドというかゆみを止める薬をあまり、あげない方がいいという話だったので、初日2日はあげないで、まあその頃はね、そんなにかゆがらない感じだったんであげないで、抗生物質だけをあげていました。あげるっていうか飲ませていました。で、昨日今日とちょっと書くんですよね。あのエリザベスカラーごと書くので、実際に傷には作れないんですが、かゆいんだなというところで、昨日と今日はステロイドを半分量ですね、実際の半分だけあげています。まあ本来は、日にちを空けているのでこう、ね、予定の量でも良かったんでしょうけど、半分で収まってるみたいなので、これで良しとしています。明日ぐらいに傷口がなんとなく塞がった感じになったら、そろそろかな。今日が水曜日？水曜日か。そうだね。まあ、一番安全なのは今週いっぱいつけてるっていうのがあるんだけど、やっぱちょっとかわいそうかな。ね。外してみて、書くようだったらまたつけようか。我慢できるかな。その時ステロイドちょっとだけ飲むというとこで、いろいろ様子を見ながらやっています。はい、時間は夜です。さっきおはよう言ったばっかりの動画がもう今日は、今日はじゃない今はお休みです。ジャン君、これあと2日ぐらいだね。まだちょっとかさぶた残ってんだよね。はい、頑張ろう。